眠る君が目を覚ましたら、おやっほー、こんにちは、サイコです。今日やっていくのはこちら、 JO1 のモンスターやっていきたいと思います。初 JO1 でございます。皆さんいかがでしょうか。この曲、最近 JO1 がパフォーマンスビデオっていうのを出したんだよね、 YouTube のチャンネルで。でそれがたまたまね、おすすめ動画に出てきて、えちょっと見てみようと思って見てみたらさ、ほんとちょっとぶっとまけたんだけど、最初ねこの楽曲を聴いた時に、韓国語の曲ですかって思ったぐらい、すごいさ K-POP っぽかったんだよね。なんか今までの JO1 ってか、ごめんなさい、私そんなにね JO1 をすごくね追ってるわけではないので、さらっとねこう歌が耳に入ることはあったんですけど、まあそんなに意識はしてこなかったんですよ。マジで聞かなかったの、本当にごめんよ、本当にごめんよ、どうせさとかって思ってたの、本当にね、もうクズじゃない。そうだから、このモンスターをさ何気なく開いた時もさ、別にそんなさなんかすごいものが聞けるとなんて思ってなかったんだけどさ、まあ本当ちょっと一回マジでポチってない人ポチってみて、やばいから本当にね。どうした、 K-POP の日本語バージョンのさ、もうなんかちょっともう調子悪くないみたいな、え化粧のり悪くない今日みたいな感じの、あの感じわかります。楽曲はすごい K-POP なのにさ、あの歌詞のせいで本当にやめてみたいになるやつ、特にさ自分が好きなアイドルとかがやってたら、もう本当にごめんなさい、本当にごめんなさいみたいでさなるやつわかります。昔はなってたの。そうで、今こそさそんなに気にならなくはなってきたけど、韓国の人たちが日本語曲としてがっつり作りましたっていう、そのジャパニーズのさ、ジャパン向けの楽曲とかあるじゃない。結局私それもそんなに好きになれなくて、なんかやっぱ日本人好みの曲に寄った瞬間にもうなんか K-POP じゃなくなるわけよ。そうアウトって感じになって、私の中ではもうビーってこうシャッターが降りてしまうんですね。はい、完全に私の好みだろうっていう話なんですけれども、そうです、好みの話です。あの言語的なねもので、やっぱり英語とか韓国語ってさすごくリズムがよく聞こえるじゃないですか。そうだから、それをこう日本語に落とし込もうとするとめっちゃ違和感があるんだよね。で今回ですよ、この JO1 の楽曲なんですけれども、私びっくりしたのは、日本語なんだよ、ちゃんと日本語で聞こえるんだけど、ベタベタした日本語じゃなかったわけ。韓国語とか英語とかのいいところを取ったようなリズムの取り方とか歌い方をしていて、すごいね、えやばいじゃんみたいな、こんなことできたんですかみたいな感じで、ほんとちょっと待ってましたよ、これですよこれみたいな、本当にそういう気分になったの。もうこの曲に関しては、今まで私たちが想像してきた日本のアイドルっていうところをもう完全にぶっ飛ばしてる感じの、そんな感じの楽曲なのね。本当にもう大好きということでね、もう早速解説入っていきたいと思います。どうぞ。呼び覚ます誰かの声、僕を見つめるその視線、囚われた瞬間伝わったよサイン、眼差し広げていく、求められない、深く入り込め、声が導くままに、Call me, 救え、ただあんたは、迷い込んだ迷路、この世は君を閉じ込める、振り切り暗闇、足をすくう、そのたまをパス、スペース、break it on。はい、A メロ、B メロですね。短いので、つなげていかせてもらいます。まず最初ですね。まず最初。スタートなんです、この。呼び覚ます、誰かの声。ここ歌ってるスーパーセクシーブレッシーさん、誰ですか？あの、ファンの皆さん、ちょっとコメントください。誰ですかね？この、ピンク色の少年は誰ですか？とっても素晴らしいんです。とっても素晴らしい。こんな素敵なスーパーセクシートロピカルウィスパーボイスを聞いたことはありませんっていうぐらい、本当に日本人でこんなに素敵な声を出せるアイドルさんいないんじゃないかなっていうぐらい、とっても素敵だったんです。本当にびっくりしたの。呼び覚ます。もうさ、息とさ、声のバランス。これよ。これです。まずスタートでガシッと胸掴まれたのは、まずここ。やばいんだわ。この技術ね、K-POP でバカみたいに使われる技術なんですけれども、これなかなかないんだよな。日本のアイドルでこの声質で始まるのなかなか聞いたことありません、私は。本当にマジで耳を奪われた。はい、耳がなくなりました、私。呼び覚ます。誰かの声。ここの R とか N とか入ってくるよ。僕を見つめるその視線。ここなんですけれども、僕を見つめるその視線って感じで、僕を見つめるその視線。このさ処理の仕方もさ、ちょっと日本語っぽくないよね。僕を見つめるその視線って、こうやって滑らかにいくのってちょっと日本っぽいんだけど、僕を見つめるその視線、この感じですよ。このニュアンスやばくない？ほんと火吹くよマジで。囚われた瞬間伝わったよサイン、眼差し、
ここなんですけれども、赤文字のところちょっとだけ言葉強調して歌えると本人っぽくなるかな。でも本当にニュアンス T とか K のこのタッタッカッカッっていうこの感じを結構出していくと本人っぽくなるかな。で次 Your sign 眼差し語尾でシーシー息吐きます。はい。で次ですね、広げていく求められない、ここなんですけれども、皆さんリズムが大事。ここねタラッタタラッタっていう感じじゃなくてタタタタタタ、広げていく、あえてペタペタ取ります。あえてです。ペタペタ取りながらもうでクルンとします。広げていくもう、こんな感じ。広げていく、もう止められない。こんな感じ。止められない。ここら辺で、またおしゃれなリズムに戻ります。広げていく、ペタペタ、もう止められない。こういう感じ。やばくない？ここのニュアンスめっちゃいいんだよ。で、次もそう。深く入り込め、声が導くままに。このアクセントの入れ方でめちゃくちゃいいですよ。深く入り込め、声が。ここのグレーになってるところはね、もうほぼ息、声にしないで息の音ですね。深く入り込め声が導くままに、こんな感じ。ままにで息吐けると本人っぽくなるかな。ここのこのリズムの取り方の変化がすごく面白くて、 A メロめっちゃ好きなんだよね私。広げていく求められない、深く入り込め声が導くままに、こういう感じですね。でここに関してはね、広げていく求められない、深く入り込め声がって、ここが男性キーです。女性は多分低いと思うので、もう上で行っちゃった方がいい。広げていく求められない、こういう感じのこっちのキーに変えて歌えるといいと思います。で次も同じ1オクターブ変化させます。女の子は上、男の子は下ですね。コミスクイタダンダワアアアン、ここ男の子のキー、こんな感じですね。女の子は上、コミスクイタダンダワアアアン、こんな感じですね。でこの I'm the one アアアンのところ、これ注目がさ、グレーのとこですね。はい、 I'm the one アアアンって、ここだけアンって抜くのちょっと大丈夫ですか？18禁じゃないですかね。I'm the one、こんな感じですね。低いところだと。この抜き方マジで結構えぐくて、ちょっとほんと誰ですか、誰がやってますか、本当にファンの方書いてくださいね。はい、どんどん書いてください。このわああああの持ち主は誰でしょうか。とってもセクシー、マジですごい、最高。こういうニュアンスいいよね。はい、で次 B メロです。迷い込んだ迷路この世は、こんな感じですね。音程変化出てきますよっていうのと、語尾に裏声入ってきます。この世はわーわーわー、息でもいいです。ちょっと裏声にクッとひっくり返しながら息をピョンって吐けると、すごくこの素敵なニュアンス出ると思いますよ。この世は君を閉じ込める、このウォとかル、赤くなってるところ、他のところよりも強調して発音ができるといいと思います。君を閉じ込める、音二つ、振り切り暗闇、ここですね。振り切り暗いっていう、そんなダサいことはしません。振り切り暗闇、振り切り暗闇、このリのところをしっかりアクセントというか、ちょっとこうスタッカートみたいな感じでしてあげるとめちゃくちゃかっこいい。振り切り暗闇、足をすくう、はい、こんな感じですね。足をすくう、音二つで裏声すくう、こんな感じですね。で次、そのチャーマーコースで全てブレーキアウト、ここに関してはね、まあ、男とかもう野獣になったようにね、もうゴーっていう感じで、そのチャーマーコースで全てブレーキアウトみたいな感じでやっちゃっていいんですけど、女の子さ急にさ、そのチャーマーコースでとかってやったらちょっと怖いじゃない、ちょっと怖い、どうしたってなるから、そのチャーマーコースで全てブレーキアウトって感じで、ちょっとね流し気味な感じで、はい、言った方がいいんじゃないかな。急にこうそのチャーマーとかってやったらやばいから、うん、ちょっとそれだけみんなの判断に任せるわって感じです。はい、じゃあそんな感じで次サビやっていきたいと思います。どうぞ。 I'm a monster 眠る君が目を覚ましたら、闇を抜けて時空は超え連れて行くさ。 I feel monster I'm the one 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 I'm a monsterはい、サビこんな感じ。ね、大好きなんですけど、私このサビ。あ、なら、たんたん、たららたんなな、たらたらたたたってとこ、エモくない？ I'm a monster, 眠る君が、ここの眠るのところがポイント。めっちゃ好きなんだけど、これ。眠る気って、眠るって綺麗に裏声に行くんじゃないの。眠る、眠る、る、
うってちょっとしゃくるのね。眠る君が眠る君が、この感じ、連様連様連様。眠る君が目を覚ましたら、おーらーらー、裏声にキュッと返しながらちょっと息吐けるといいです。闇を抜けて、ここ闇闇ですね。はい、闇じゃないです、闇。闇を抜けて、かっこいいね。ウォのところしゃくれるといいよ。さっきみたいに跳ねるわけじゃないんだけど、しゃくれるといい。闇を抜けて時空を越え、音落ちていくよ。連れていくさ、この手だけ裏声、連れていくさって感じかな。 Be a monster I'm the one I'm the one I'm the one で、あとはもう I'm the one すればいいだけですね。はい。で、2回目の I'm the one I'm the one、 ここ音3つで取れるといいかな。 I'm the one I'm the one I'm the one I'm a monster。いいじゃん。はい、お疲れ様でした。皆さんいかがでしたでしょうか。初 JO1 でしたね。本当に冒頭にクソほどどの女が言ってんだってぐらい語り尽くしてしまったんですけれども、まあ、本当にこの曲に関しては韓国っぽい感じのアイドルみたいなもののどうしても破れなかったからっていうものをなんかダチコンってこうね、本当に突き破ってくれたなっていう感じがあって、すごく嬉しかったの。本当になんかこういう曲待ってたよみたいな、こういう曲本当にもっとください、イエイイエイっていう感じで、 JO1 がこれからどんな楽曲を出してくるのかっていう感じ、すごく楽しみになる一曲だなと思ったし、マジで聴いてない人本当に聴いて、めっちゃいいから。迷い込んだ迷路、この世は君を閉じ込める振り切り暗い闇、足をすくうそのトラウマを壊せスパーで break it out。 I'm a monster、 眠る君が目を覚ましたら闇